こんにちは、ヨギャオの中村です、今日はですね、ただただ僕が廃校期が好きだっていうことをですね、永遠と語るという動画になっています。で、なんでいきなり廃校期がどうのみたいなことになるかっていうと、新しくインパクト買ったんですよ。僕ずっと 14V 使ってたんですけど、まあさすがにちょっと周りで 14V まだ使ってる人ってだいぶ減ってきて、っていうか周りいなくて、僕は軽くてすごい気に入ってるんですけど、ちょっと軸ブレもしてきたし、わあさすがに買い替えようかなと思って、今回36V ですねのマルチボルトのインパクトを買いました。はい、それが嬉しくて、これを撮ってるという。やっぱ道具、昨日届いたんですよ。昨日夜届いて、今日から現場で使うんですけど、新しい道具って嬉しいっすよね。もうなんか、もう昨日からちょっとワクワクして、家で謎にインパクト触るみたいな、なんかそんな感じで。どのメーカーにしようかなって思ってる人には参考にならないと思います。だってめっちゃ偏ってるから。僕は廃校期が好きだから、みたいな話になっちゃうんで、あんまり参考にならないのかなと思います。で、あと、他のメーカー派の人は、もうあんまり見ない方がいいかなと思います。片方褒めるとなんか片方がディスられてるように聞こえちゃったりとか、なんかあまりいい気もしないじゃないですか。なので、あまり他のメーカーが好きですとか他のメーカー使ってますっていう方はあんまりあれかなというふうには思います。で、俺廃校期の何がすごいかって互換性だと思うんですよ。互換性って何かっていうと、 18V と 36V が両方使えますっていう仕組みになってるんですよ、廃校期さんは。それがマジですごくて、僕たちその職人にとって工具って資産じゃないですか。財産なんですよ、工具って。で、バッテリーは所詮消耗品なんですよ。だから 18V にも 36V にも使えるっていうのは、この僕たちの持ってる資産を有効に使うことができるっていう、ものすごいすごいことなんですよ。それをなんかちゃんとやってくれるっていうところの廃校期さんに、なんかやっぱかっこいいなって思うし、なんか僕たち職人のことを見てくれてるなっていう風に感じるんですよ。だからやっぱり互換性 を大事にしてきてくれたっていうのが、僕たちユーザーを大切にしてくれてるっていうことだと思うので、すごくそこに僕は愛を感じるんですよね。本当にすごいなと思います。あと、この互換性の話も、互換性出してきたっていうのも、メーカーとしてのプライドみたいなものも感じるんですよ。僕たちが作ってた 18V の工具はそんなに簡単に壊れるもんじゃないと。だから互換性を出してもっと長く使ってほしい。 18V のマシンだってまだまだ使えるんです。だから互換性を作ったんですっていうようなことにも感じるんですよね。そのもう 2,3 年で新しいシステム作ったから乗り換えてくださいよみたいな、そんな感じじゃないと。ちゃんと長く使えるんだからちゃんと使ってほしいっていう風なメッセージも聞こえるし、いやだからやっぱそういうところも素晴らしいなって思います。あと、その互換性を持たせることでメーカーにとってもメリットがあると思うんですよ。その例えば 18V と 36V の2つのバッテリーを生産しないで1つのバッテリーだけで済むじゃないですか。その新しいシステムのバッテリーに注力していくことができるし、無駄な商品開発もしなくていいと思うんですよ。だって36V のラジオとかマジいらないじゃないですか。だってラジオって手回しでも、災害時手回しでもラジオ聞けるんですよ。そんなもんに 36V なんて絶対いらないだろうと思うし、あのライトとかもういらないと思うし、マルチとかボードカッターも36いらなくないですか。その 18V で必要十分なものは新しく商品開発する必要ないじゃないですか。本当にパワーが必要なものに 36V で新しく商品を開発して、 18V で済むものはそのまま 18V で、そのまま既存で残しておく。だから無駄な商品開発をしなくていいんですよ。だから実際廃校期さんの値段ってちょっと下がってきてるっていうか、他社と比べても少し安くなってきてますよね。それは、もちろん戦略的な部分もあると思いますけど、このなんか互換性を出してきたって、効率化を図ってきたっていうことにも、もしかしたら意味があるのかなと、なんか影響があるのかなっていうふうにも思ったりします。ということで、互換性がやっぱり素晴らしいっていう、いや互換性は本当にすごいんですけど、俺はあと廃校期さんの何が好きかって、こんなに互換性すごいですよ。こんなに互換性ってすげえよって思うのに、カタログになんか両方使えるってすごいみたいな、そんなことしか書いてないですよ。もっと互換性のことを言えよとか思うんですけど、とか、あの 36V がいかにすごいかとかっていうグラフとかいつの間にかなくなってて、新しいカタログなんか宣伝下手ですよね。なんか宣伝っていうか商売下手だなっていう感じがするんですよね。でもなんかそこがまたいいじゃないですか。その愚直で真面目っていう感じがして、いやそういうところなんかかっこいい、なんか職人気質ですよね。いやかっこいいわって思います。いや
こんなにすごいのカタログのここだけですからね、もう本当ちょっと覚えんって思いますけど、あれちょっと僕個人的にちょっと面白いっていう、はい、実は僕その他のメーカー使ってたんですよ。今回もうなんかそういう姿が本当に会社としてかっこいいなと思って、なんかバッテリーってすごいそのメーカーと長くお付き合いする形になるじゃないですか。その長くお付き合いするんだったらそういう素晴らしい会社とお付き合いしたいと、だから廃工機さんに乗り換えたっていう感じなんですよね。僕はその 18V を使えますよっていう恩恵に預かれないんですよ。全部新しく揃い直すというか、まあ必要になったマシンどんどん買っていくって感じにこれからなっていくので、その恩恵に預かれないんですけど、今まで廃工機の人だった人はすごい幸せですよね。マジで羨ましいです。だから本当に今まで廃工機の人たちってそのこのマルチボルト出た時にホラーだと、なんかいやもうホラーなって感じだと思うし、いやまあ俺廃工機でよかったわって思ってると思うんですよ。で本当に羨ましいです。いやだからまあ俺も廃工機にしときゃよかったなって本当思います。まあでもしょうがないんで、まあこれから廃工機さんということで、まあ必要になったものを揃えていきたいなというふうに思っています。でその最初道具を買った時、最初に道具を買った時ってなんか正直日立だったんですね。日立さんの時のデザインってなんかあんまり好きじゃなかったんですよね、個人的に。なんかなって思ってたんですけど、廃工機になってからかっこよくなったと思いませんか？なんかケースとかもめちゃめちゃシンプルでかっこいいじゃないですか。こんなになんかミニマムで他の色もないし黒一色なんですよ。でデザインもすごくいいシンプルで、なんか無駄な凹凸とかも少ないし、あとこのロゴが艶消しなんですよね。艶消しなんですよ。だすごいケースもかっこいいし、いいなと思ってます。で本体が、これ本体が昨日夜触っててめっちゃいいんですけど、この今新しいやつって Bluetooth と連動してるんですよ。でこれ Bluetooth であのアプリを入れてインパクトカスタマイズできるんですよ。これマジで面白くて、この Bluetooth を使ってカスタマイズができるんですよ。バッテリーもなんか昨日初めて Bluetooth 買って Bluetooth 接続したら、そのバッテリー自体も新しいファームウェアがあるからダウンロード、なんか、まあ、最適化するファイルがあるんでダウンロードしますかみたいになってて、アップバージョンアップしたんですよ。だそれもなんかそのバッテリーのファームウェアのアップデートもできるんですよ。だバッテリーとかももうどうしても製品開発した時点でもっとより良いファームウェアが出たりとか問題があったりっていうのは間違いなくあるんですよ。でそれを Bluetooth で更新できるっていう、だからより最適化のより最新のファームウェアが自分で適用できるっていうのは本当にすごいんですよ。これマジで便利ですよ。でさらにこの Bluetooth のバッテリー経由でこいつのコントロールができるんですよ。こういう風に調整できるんですよ。で例えばスイッチの遊びの部分はこれ大きくしたらこう握りのスイッチの余白ですよね、余白の量を調整できたりとか、あと最低回転数もあるし、こうこれデフォルトの設定なんですけど最高回転数が4になってるんですよ。だからもう一段 最大回転数実はできて、これ最大なんですよ。で普通は4になる、これが4、これが本当のあのデフォルトの最高回転なんだけど、もう一段実は上げれて、まあ、ちょっと今バッテリーないんで弱いんですけど、もうこれも変えれると。だから実はそのアプリで接続したら最大回転数がもう一段上があったっていうのもちょっと驚いたし、いやすごいなと思います。これもディストから、まあ、デフォルトもできるし、旧後期モデルって言って昔の設定も選べるし、で僕今カスタマイズした設定になってるんですけど、っていう風にそれも調整できるんですよね。だからもう昨日とか夜とかなんか、あなんかこの遊びの量とか調整したりとかして、基本的にカスタ、なんかこうデフォルトで使うのあんま好きじゃないですよね。なんかちょっとでもなんかカスタマイズしたい人なので、なんかすごい楽しいです。これ他にもいろんな工具でこのカスタマイズってできるみたいなんで、他もあるのかな。ちょっとその辺わかんないですけど、でもいいですよね。こんなことができるなんてっていう。だこれもバッテリー側にこの Bluetooth を作ったっていうところのやっぱり素晴らしい点だと思うんですよね。ということで、いや、やっぱすごいんですよ。で、あと、ここに、ラベルみたいな、プレートか、プレートも交換することができて、で、なんか同じ現場だと、みんな同じで、なんか黒被るみたいな
感じになったら誰がどれか分かんなくなったりするじゃないですか。で名前なんか書きアナルフェイク名前書きたくないじゃないですか。ってなるといやなんかそこでなんかプレートで「あ俺黒なんで」とか「俺シルバーのクックプレートなんで」みたいな感じで見分けがつくようになってるっていうのもすごい現場のこと見てくれてるなっていうふうに感じます。あで僕の色は、ジェットブラックですね。基本的に僕黒が好きなので、ジェットブラックにしてます。まあ、あとはもしかしたらこのロゴの白い廃校旗っていうところをマッキーで塗りつぶして黒にするかもしれないですけど、廃校旗さんってヒロミさんじゃないですか。でヒロミさんって物を作る人じゃないですか。実際に DIY とかで物を作っていて、でこうヒロミさんが DIY で物を作ってるくれてるっていうああいうテレビの企画を通してなんか大工の印象が良くなったりとか物作りへの興味が世の中で高まっていったりとかそういうことをしてると思うので、なんかすごいヒロミさんってすごい素敵ないい方だなと、その僕たち職人から見てもなんかヒロミさんに対するリスペクトというかすごいあると思うんですよ。だそういう方を採用されてるっていうところもすごいなんかああいいないい会社だなってすごい思います。ということで僕はこれから廃校旗派になりましたというお話でした。本当にただただ僕は廃校旗が好きだっていうのを話したかっただけなんですよ。で別に他社の話さんのこととかを悪く言ってるつもりは全くないですし言ってないと思うんですけど、ということで廃校旗が好きですっていうのを語りたかったというのと新しいインパクトが来て嬉しかったっていう、動画になっております。はい、ということでありがとうございました。